通のお母さんと普通のお父さん。だけど僕は普通じゃない。だって僕には触覚が生えてるから。ごめんなさい、普通じゃなくてごめんなさい。同じお父さんと同じお母さんなのに、なんでこんなに違うんだろう。なんで同じように愛してもらえないんだろう。ずるいな。順番が違ってれば、そんなこと考えちゃう僕が一番ずるい。僕には弟がいる。目はお母さんに似てるとか、口はお父さんに似てるとか、いつも弟を見て楽しそうに話してる。僕のことは見てもくれないけど、弟が生まれた時、お父さんもお母さんもとてもとても嬉しそうだった。そんな二人を見て、弟が普通でよかった。お父さんとお母さんが悲しまなくて本当によかった。心からそう思った。それと同時に、これから僕はもっと邪魔者になる。僕なんかが弟に近づいてはいけない、そう思った。だけど一回だけ、ほんの一秒だけでいい、弟の顔を見てみたい。そう思った僕は、お父さんとお母さんが見ていない時に弟の顔を覗いた。弟は僕の触覚を見て笑った。その笑顔が可愛くて愛しくて、触覚が君に行かなくてよかった。触覚があるのが僕で本当によかった。心の底からそう思った。今では目すら合わせてくれないけど、ありがとう。お父さんとお母さんを普通の子の親にしてくれて。ごめんね、普通のお兄ちゃんじゃなくて。ごめんね、遊んだり喧嘩したり普通の兄弟みたいにできなくて。僕はお兄ちゃんが嫌いだ。お父さんもお母さんも僕にはあんなに優しいのに、僕には全然怒らないのに。お兄ちゃんには違う。ひどいことを言ったりひどいことをしたりする。だけど本当はお兄ちゃんのことを一番に考えて、いつだってお兄ちゃんのことを思って泣いてる。お兄ちゃんなんて嫌いだ。優しいパパを、優しいママを悲しませるお兄ちゃんなんて大嫌いだ。お兄ちゃんは外に出るとき絶対帽子をかぶる。触覚が見えないように、白い目で見られないように。だけど家を出ると近所の子に石を投げられる。この化け物って、外に出るなって。帽子で隠してるのに、ある日僕が家を出るとき石をぶつけられた。お兄ちゃんと間違えて、お父さんもお母さんも泣きながら僕に謝った。悪いのはお父さんじゃないのに、悪いのはお母さんじゃないのに、お兄ちゃんのせいなのに、お兄ちゃんが悪いのに。その日からお兄ちゃんは帽子をかぶらなくなった。知らない人から石を投げられても、歩いてるだけでひどいことを言われても絶対帽子をかぶらない。もう僕が間違えられないように、もう僕を傷つかせないように、僕に言えばいいのに。帽子をかぶるなって僕に言えばいいのに。ぶつけられたところが痛い。お父さんとお母さんに泣かれたことがつらい。お兄ちゃんのせいで、お兄ちゃんのムカつくんだよ、嫌いなんだよ。なのに、なんで僕が傷つかないように、僕が普通でいられるように。自分が一番痛いのに、自分が一番辛いのに。
自分のことだけ考えてよ。自分のことだけ守りなよ。僕のお兄ちゃんを傷つけないでよ。嫌いだ嫌いだ大嫌いだ。お兄ちゃんに大好きだよって言えない自分が一番嫌いだ。